はい、山田でございます。まあまあ連チャンでねどんどん投稿していきますけれども、まあだからね、そう考えるとね、稼ぎ続けるってことね、メンズエステのセラピストとして稼ぎ続けるってこと、そしてご指名リピートいただき続けるってことは簡単なんですよ。実はすごく簡単なことなんです。お客様の立場に立って物事を考えて、お客様の貴重な時間を無駄にしないと毎回思い続ける、毎回毎回リセットしてね、次の2時間お客様にとっては大切な時間なんだと、思い続けるっていうことを意識するだけでね、だいぶ違うと思いますね。なんて簡単だなんて、言っちゃうとね、セラピストさん怒っちゃうよね。一生懸命やっててこんなに、ね、今だってお店がもう溢れ返ってるじゃないですか、日本各地ね、メンズエステのお店、まあ地方はまた別として東京なんかもう、東京とか大阪とかもう供給過多でね、もうお店ご利用者様よりもお店が多すぎて、お客様の取り合いでもあるしね、可愛い子なんかもいっぱいいるでしょうよ。綺麗な子、可愛い子、施術上手な子、接客上手な子。だから一人、セラピストさん一人とってね、僕がこう偉そうに、指名取るのなんか簡単なんだよなんて言ってたら怒られちゃいますよね。うん、私だって一生懸命やってんのよって。でもどんどんお店はできるし、可愛い子も入ってくるし、なかなか大変なのよっていうのが心の叫びかもしれない。ごめんね。ごめんなさい。偉そうに言って。だけどね、やっぱ簡単だと思った方がいいし、もう考え方だけ、もうね、人生もそうじゃないですか。成功してる人も、成功しない人も考え方の違いなだけだって聞きますよ。どんな逆境でも、どんなね、状況でも、考え方一つで大きく好転するしね。僕はね、もうさっき話してて思ったんですけど、お一人様接客するときにね、やっぱりもうしつこいですけど、お客様の大切な時間をいただいて、大切なお金、高額なお金をいただいて私に入ってくださるんだと、それがフリーでも指名でもね、その時間をいい時間にしようってね、どんな癒しが必要なのかな、どういう会話が したらいいのかな、ね、お客様はどうやったら喜ぶのかなっていうのを考えてね、やってったら、それをずっと続けたらね、それはそんな難しいことじゃないと思うよ。それこそセラピストさんの体調だったりとかね、いろんな面でね、マックスにそういう風に考えられる時もあれば考えられない時もある。ね、1回前に入ったお客様がちょっと苦手なタイプでね、結構お叱りとか受けたりとかして気持ちが沈んでる時とか、いろんな状況があるから、全てそういう風にできるかできないかって言ったらわからないけれども、基本はその思いを常に持って、いただければ、よろしいんじゃないでしょうか。そしたらね、俺リピートとかね、飯食えなくなるとかね、ないと思うけどね。それがやっぱ自分を主体で自分のやりたいようにとかね、それこそエロけりゃいいんでしょっていうのも自分本位だよね。エロけりゃ何でもいいんでしょみたいな方もいるけども、それはそれでいいっていうか、まあ一理あるけどね、やっぱりドキドキ感、ちょっとエッチな雰囲気とか、そういった部分っていうのはやっぱりあのメンズエステで、のニーズとしてはありますから、ただエロけりゃいいんでしょっていう風にやってて、お客様がそれを求めてなかった場合で、まあ、大概求めてるんだけど、そのエロさ加減とかさ、その、私のこのスタイルっていうのが強すぎた場合にね、そのエロさ加減じゃちょっと引いちゃうとかね、もっとこういう風に立ち回ってほしいな、そしたらもっとドキドキできるのになって思ってるかもしれないじゃないですか。そういうのも察知するの難しいんだけど、難しいけどどうなのかなっていうのはね、常に思っといた方がいい。これでいいはずだって言って走るんじゃなくてね、誰々さんはどうなのかな、どういうのがいいのかなって、どういう立ち振る舞いがいいのかなって常に考えるようなことができるのであれば、それがだから、そのたった2時間でね、初顔合わせのお客様に、
接客するときにね、それが見つけられないかもしれないけど、見つける努力をしてるセラピストさんとそうじゃないセラピストさんだったらやっぱり印象違うと思うよ、お客様にとってたった2時間でも、うん、ひょっとして俺のこと真剣に考えてくれてるのかなっていう、雰囲気が見え隠れしたら次も入ってみようと思うもん。絶対俺を喜ばせようとしてくれてるのかなこの子はって思ったら、そりゃリピートするわよ。なのでちょっとね、そのね、テクニックとかじゃなくて心の持ち方を意識したらね、なんかねいい風に好転していくんじゃないかなと思いますよ。なんて偉そうに語っちゃったりしてますけれども、参考にしていただければと思います。